2005年愛・地球博。日立グループ館は最先端の IT によって実現される指きたす社会の可能性をより多くの方々に体験・実感していただけるパビリオンをご提供したいと考えました。テーマはネイチャーコンタクト。日立の IT でよみがえる希少動物たちとの触れ合い、最新の IT を駆使して絶滅の危機に瀕する希少動物を来場者の目の前に再現。これまで実現不可能だった希少動物との触れ合いという貴重な体験を通して、人間と全ての生き物との共生を願う心を養っていただくことを狙いとしました。私たちはこのイベントで過去に前例のない試みに挑戦しています。では、それらに触れながら日立グループ館の全容をご覧いただきましょう。館内はプレショー、メインショー、ポストショーの3つのアトラクションゾーンで構成されます。まずプレショーでは、来場者一人一人に新開発の情報表示端末ネイチャービューバーが手渡され、絶滅が危ぶまれる希少動物について最新の指きたす環境で楽しみながら学んでいただきました。メインショーでは、最先端の映像技術ミックスドリアリティとライド装置を組み合わせた世界初の MR3D ライドツアーを実現。ようこそ、さ、冒険の旅に出発じゃ。現実のジオラマセットと3DCG 映像が織りなすバーチャル空間の中で、来場者一人一人が希少動物とのインタラクティブなコミュニケーションを体験できる21世紀型のエンターテインメントです。ちょっと自分の右の手のひらを見てみなさい。バナナが乗っておるじゃろ。それを前の猿に投げてごらん。ほら、キリンが寄ってきたぞ。キリン、こちらからも自分の顔を近づけてごらん。すっごい面白かった。さあ、右手を出してみてごらん。手を動かしたり手のひらをひっくり返してみるんじゃよ。いわば立体動物図鑑じゃ。アミューズメントへの MR 技術導入という世界初の試みは、 MR の基礎研究からハードの開発・製造、ソフトウェアの開発に至るまで博報堂を中心としたプロジェクトメンバーによって成し遂げられたのです。ポストショーでは、万博入場券をアクセスポイントにかざすだけでライド体験映像や記念写真がディスプレイに現れる指きたす体験を提供しました。また会場で体験するだけであった従来型の博覧会の楽しみ方を大きく転換させたのも日立グループ館の特徴です。パビリオンのテーマと連動した希少動物育成ソフトウェアオーシャンコンタクトをインターネット上で無料配布。来館前に自宅で希少動物を育て、その育成データを持ち込めばメインショーの中で自分が育てた動物と再会できるというシステムを提供。また来館後も記念写真をダウンロードできるサービスを行いました。博覧会に行く前に自宅で楽しめ、会場に行って楽しみ、帰宅後も楽しめるという全く新しいネットワーク型のエンターテインメントパビリオンを具現化したのです。185日の期間中、日立グループ館は雑誌、テレビ、インターネットなどさまざまなメディアで高い評価と熱い支持をいただきました。今回は人気ナンバーワンと言われる日立グループ館です。106票を集め、ダントツの1位に輝いたのがネイチャーコンタクト日立グループ館。500人アンケートで見事第1位に輝いたのは日立グループ館。これからどちらへ行くの？日立館。すごい面白かったよ。面白かった？面白すぎ。うん。
何迫力があった。あ、本当どうだった日立グループさん。すごくね、もう一回行きたい。もう一回行きたい。メガネつけてね、海の中散歩したり、あれはね、親子で来ると楽しめると思うな。愛地球博日立グループ館、その最新の IT を利用した映像体験とネットワークを生かしたシステムは、新しい形の博覧会スタイルを実現したエンターテインメントアトラクションとして多くの人々に受け入れられ、さまざまな感動を呼び、貴重なメッセージを発信できたと考えています。